松尾のこのスピードっていうのは生きると思うんですよね。そのためにもどうやってボールを奪うかでしょうね、横浜FCにしてみるとね。これ完全に裏取られましたが、今ディフェンスが3枚戻りました。ボックス内での勝負になります。シュート、ナイスゴール。右足を振ってそのまま大迫、2試合連続ゴール。横浜 FC は停滞失点、ヴィッセル神戸は先制点。ホイニエスタからですよね、まあ、かなりギャップ作られていて、その中でいい、良かったんじゃないですかね。自分でこうねスピードコントロールしながら、利き足の右にカットインしながらですね、右足でシュートコース作ってそのまま振り抜きましたけど、コース作ってから振り抜くまで早かったんでね、まあ、ディフェンスについていった。